電車は10時57分発快速上野行きです。この電車は10両です。この電車にグリーン車はついておりません。はい、皆さんこんばんは。鉄道総合館です。本日は JR 東日本常磐線の阿鼻子駅に来ております。このあと4番線には10時57分発快速上野行きが10両編成で到着いたします。ただいまの時間帯10両編成が多くなっております。4番線に到着するということは、特急電車の通過待ちを行うか、もしくは成田線方面から来る電車です。グリーン車がついておりませんという放送がありましたので、車両は E231系だと思います。この E231系にちょっとした秘密がありますので、今回は詳しく見ていきたいと思います。では最後までぜひご覧ください。本日もよろしくお願いします。どうやらですね、この駅の停車時間すごく短いみたいなんで、先にちょっと説明したいと思います。この後4番線に来る電車は成田線の成田駅から来る直通の快速上野行きです。この電車はマト101編成で運転される予定です。マト101編成でピンときた方も中にはいらっしゃるんじゃないでしょうか。そうなんです。先日マト101編成は成田線の阿鼻子成田駅間の、ちょっとどこだったか忘れちゃいましたけれども、パンタグラフがですね、故障してしまって立ち往生してしまった編成になります。 E231系のパンタグラフっていうのはこんな感じの色になっております。で、こっち今見ていただいたのは5両編成なんですけど、実際立ち往生した車両というのが10両編成です。10両編成ですとパンタグラフがついているのが、ここ10号車なんで8号車ですね。8号車付近にパンタグラフがついております。で、そのパンタグラフがですね、どうなってるのかっていうのをちょっと今回見ていきたいと思います。もうすぐ到着しますのでお待ちください。57分発快速上野行きです。この電車は10両です。この電車にグリーン車はついておりません。この電車は柏、松戸、北千住、南千住、三河島、日暮里の順に停車します。まもなく4番線に快速上野行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は10両です。さあ今接近放送が流れまして、まもなく到着します。じゃあもう早々とちょっと結論を言ってしまいますね。パンタグラフをですね、今回交換したそうです。かなりピカピカな状態になっている。いや、今の人危ないですね。接近放送流れてるのに黄色い点字ブロックの外側、皆さん歩いちゃダメです。危険ですので、場合によっては急停車してしまいます。はい、皆さん分かりましたでしょうか。改めてちょっとスローモーションで見ておりますが、このパンタグラフが
成田線内での架線支障の影響を受けまして、損傷してしまったことで新しいタイプに交換がされております。なのでかなりピカピカの状態になっております。はい、ということで今回はマト101編成 E231系 常磐線快速電車の成田線内での架線支障パンタグラフ損傷による交換でのピカピカになったパンタグラフを見てきました。この動画役に立ったらいいなと思った方、チャンネル登録、高評価、コメント、ツイッターフォローよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you for traveling with us and we look forward to saving you again. 扉が閉まります。駆け込み乗車はおやめください。